大和動物病院の大和陽介先生にぶっちゃけ何でも聞いております。質問届いております。松山市のハワイ大好きさん、いい質問です。この方いい獣医さんの見分け方教えてくださいって獣医さんに聞いちゃっていいんですかね。そうですね、いい獣医さんの見分け方はい、まあ何でも話してくれる人がいいんじゃないでしょうか。何でも、うん、質問してそれに対して何でも答えてくれる人ですよね。はい、なんでこうなってるかっていうのも説明せずに、はい、じゃあ薬出しとくからね。ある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 とか言ってあるんですか。あるあるとか言ってあのやっぱりちょっとこちらからとしてもそれはどうなのかなっていうのは感じてしまいます。いい獣医さんの見分け方、これは本当に我々の業界を知ってる人しか、本当に獣医師本人しか分かんないことをぶっちゃけて言いますよ。ぶっちゃけますよ。自分の手に負えないものを他の先生に任せない先生は他のまずいですね。じゃあいい獣医ではない。例えばこれもうこの子はうちではあの機材的にもあれやからあっちに紹介しますよってことが言えない獣医師がいます。はい、はい、例えば手術ができない、うん、このがんがあるんだけども手術が取り除く手術ができない、うん、じゃあできる先生のところに紹介してほしい、はいはい、でもそれをしないでどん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 受け負って、そうそう悪くなっちゃって、でも手術することができないから悪くなっちゃってっていう、そういうふうに言い方悪く言えば自分の病院だけで囲ってしまって、その動物飼い主さんを、はい、それは嫌だ。獣医さんにも得意不得意とかできるできないはあるんですね。あります、はい、うん、なので例えば動物病院に行ってこの獣医師ができないって言ったとする、それは飼い主さんたちにとっていい獣医師なのか悪い獣医師なのかっていうと、できないって言ってるんだからこれ悪い獣医師じゃないって思うかもしれないですけども、私からしたらその人はいい獣医師です。できないことをちゃんとできないって言えるんだから、それはちゃんと立派な獣医師だと思います。ガンちゃんのこと、猫ちゃんのことを一番に考えてるってことですよね。そうです、はい、できないことをやっちゃうのはいけません、はい、分かんないのに切り開いてみたいなこと困りますもんね、はい、我々の獣医師本人じゃないと分かんないことかもしれなかったですね。不得意ってあるんじゃないかなとは私も思ってました。 あります実際に得意不得意は。はい、あとは自分の好きな分野だとか、歯が好きとか、好き、皮膚が好きとか、ね、好きこそものの上手なれ。そうですね、はい、先生ちなみに大和先生の好きな分野って何なんですか。僕の好きな分野は結構比較的皮膚は、皮膚病なんかは好きですね。皮膚病が好き。アレルギー、アレルギーで皮膚が悪くなるワンちゃん結構います。はい、そういう子たちを、まあ、本当に見た目が全然変わっていくので、すごいなんていうんですか、ビフォーアフターがすごい分かりやすいんですよね。良くなったよっていうのを、はい、それを見れるんで、結構皮膚病なんかは好きですね。やりがいがあるというか。やりがいがありますね。もちろん手術も毎日のようにしますし、はい、他も怠らないようにはしてるんで、はい。ああ意外ですね、皮膚は好きですね。好き、はい、好き、はあ、面白いと、はあ、はい、はい